運転はスポーツだ。皆さん楽しく運転してますか？安全運転、筋肉体操です。忘れがちですが運転はスポーツです。ランニングやスキー、テニスと全く変わりません。したがって正確に体を動かすには正しい筋肉トレーニングが必要です。ストップ見間違い。40 50 60。ストップ踏み間違い。僕たち安全運転三兄弟。今回は還暦レーシングドライバーである私が年を取っても正確に運転するための実践的トレーニングをお教えします。1回わずか5分程度ですので年配の方にも十分にこなせます。今回は股関節、ヒップ、アブアドです。アクセル、ブレーキを正確に踏み分けるには股関節の筋肉の強さとしなやかさが重要です。人間の片足だけで重量は 10kg 前後あると言われています。このトレーニングはその両方が鍛えられます。少しきついと思えるまで追い込むことが重要です。その後のストレッチがまた柔軟性を引き出してくれます。ヒップアブアド実践です。まず上半身を起こし合掌のポーズを取ります。膝は両足を直角にします。そして開く、まず右足を上げ、まっすぐ上げ、それを1秒かけて開き1秒かけて閉じます。だいたい横着して障子の襖を上げるような感覚です。ではスタートいきます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。コツはまず上げる、足首を90度に伸ばす。そういうか90度に曲げる。それによって膝が伸びます。それと開いた後閉じるときはなるべく膝をクロスするまで頑張ります。それから上半身ですが合掌のポーズをとって正中線、鼻からへそまでをまっすぐにし、それを崩さないようにします。ではさらに10回、若い余裕のある方はやっていきます。ではいきます。スタートです。1、2、3、きつい。4、5、ドライバーアスリートだ。運転はスポーツだ。9、ドライバーアスリート、運転はスポーツ。その通りです。皆さん頑張りましょう。ヒップアブアド、この運動はペダルを力強く踏み込むことを鍛える運動です。大腿四頭筋、中殿筋、内転筋などを効率よく鍛えます。鍛えた後はストレッチ、筋肉の柔軟性を出すのも重要です。このように開いてここを使った、ここが伸びるような動きを15秒間。5、6、7、8、9、10、ちょっときついです。11、12、13、14、15。ありがとうございました。ストップ踏み間違い。筋トレに年齢の壁はありません。60、70、80、いくつになってもやればやった分筋力はついてきます。皆さん安全運転筋肉体操で、いくつになっても安全運転を